続きまして、気象判断避難の状況と、ありまして、3人の先生方からご発表いただきました。で、ご質疑はですね、その後でまとめて行いたいと思います。で、それでは一番最初、北海道大学の山田先生の方から、放水大規模における関する検討でよろしくお願いします。北海道大学の山田と申します。よろしくお願いいたします。私と、東京大学大会研究所の吉村先生2人が中心になりまして、この、特に気象場に関する検討を行いました。またこの中には、両大学あと、関係者が非常に学生含めて解析を行ったものです。本発表では地上雨量、レーダー、大規模な気象場、台風またブロッキング高気圧と呼ばれるものまたレーダーが、出す情報から、線状降水帯の3次元構造というものに、焦点を当てて発表したいと思います。先ほど、山田先生からの発表ご発表で、線状降水帯という名前が出てきましたが、天気図ベースではこれは、見つけることができません。この図を見ますと台風17号右にあるものと台風18号左にあるものなんですが、最後低気圧、日本海側のものは温帯低気圧に変わります。これを見ましても、線状降水帯というのは、想像することができるものではありません。それを、これは気象庁の、雨量が色がついたものです。で、両台風そして、季節記憶を示したものですが、まさに両台風の間を沿うようにもう一度見ますが、降水帯が存在するというのが特徴です。そしてその長さが、伊豆大島あたりから、北海道のあたりまで、まっすぐ北に伸びているという大きな特徴を持っています。これまで日本で発生した線状降水帯の中でもその規模は、非常に大きなものです。でまず大規模な場から見ていきます。でこれは、まず、地球全体を、見たもの、アジアを切り抜いたものです。5000メーター付近の高さを表してまして、9月3日から1日ごとに5000メーター付近の高さの気圧の場を表しています。日本はこの図の中心にあります。まず見ていただきたいのは H と書いてあるところが、まず高気圧性な場所を表します。で、これ谷とありますが、後ほどこれが日本に近づいていくことが分かります。次の日になりますと少し東に寄っていきます。5日になりますとこの谷がだいぶ日本に来ました。で6日の段階ぐらいから、この赤い濃い赤で示したところですが、大きく蛇行をしていることが分かります。一方でこちらは、逆方向の循環回転場で渦の剥離を示します。で流体力学の渦の剥離というのは周りの流速風速が動いても置いていかれるものです。で大気の、気象の中ではこれをブロッキング現象と呼んでまして、今回の解析では、4日から8日まではブロッキングのインデックスとしても存在していたということが分かります。でこのようなものが出ますと周辺の大気場が動きづらくなるという特徴があります。そしてこの先ほど谷と言いましたが、一度南に曲がって北に上がるものが、一つ重要な要素となります。でこれを模式図にしたものが、この図となります。4日、5日、7日、9日となっていますが、先ほどの、高気圧性の部と低圧部の関係を表しています。この流線の剥離というのが、我々いつも、極端な現象を受ける時の特徴と考えられます。今回の場合は特にこの谷と呼ばれるものが、南から北に日本の真上を通るように、存在していたというのが、特徴です。で一方で、南の、大気の下側に着目しています。これを見ますと、ここでは9日から、図を作りました。示しています。赤で示されているところほど湿った空気帯、暖湿な空気帯を表しています。これをもっと引きますと、かなり南から、暖湿な空気帯が日本に沿って上がってくることが分かります。でこれは日本海に達して温帯低気圧に変わりました。台風18号に引っ張られるようにして関東地方に流入していきます。
一方で台風17号は東にありますが、そちらからは東から湿った空気帯を、オレンジ色もしくは赤で示されていますが、時間とともにより日本に東方向から与えてくるという特徴があります。でこれらをまたまとめますと、下の図を、先ほどが上の図、こちらが下の図です。今のが下の図になります。見ていただくと、まず台風18号が引っ張り上げてくるような水蒸気、そして17号が東から寄せてくるもの、それが合流していて、関東地方に影響する。そして、大雨の時間帯に突入していく。でそれが少し過ぎていきますと、水蒸気の供給源がおおむね台風17号側に移ってきています。こちらからは水蒸気は湿っているんですが、あまり北に伸びなくなっています。でその頃から仙台の方面で大雨につながり、それが最終的にこの気圧の谷がちょうど東に抜ける頃に、日本での雨が減ってくるというのがまず大規模な特徴です。で続きまして、この大規模な特徴では見ることのできない、線状降水帯に着目していきます。これは国交省の X バンド MP レーダーが出している、雨の分布を表しています。こちらの図が、ある時間帯における、雨域を表します。鬼怒川沿いに、南北に発達していることが分かります。また色の濃いところ、紫色になればなるほど強い雨とお考えください。でこの雨というのは動画で見てみますと、ずっと南から北に、降水セルを運んでいますが、それを横軸を時間、縦軸を緯度というふうに見ますと、ほぼ常に同じ角度を持って北にと運ばれています。これは、見えづらいのである時間帯のみを抽出しましたが、ほぼ1日だいたい同じ速度で、北進にしていることが分かりました。おおむねこの速度というのは、毎秒15メーターから20メーター程度の速度に、当たって、それがだいたい海域の下層の風速、もしくは中層の風速に相当しています。で今これはレーダーの情報というのはより今回、利活用して今後の防災につなげたいという考えがありましたので、ここからはそのような話に移ります。でレーダーというのは我々がよく感じるドップラー効果というのを非常にうまく使えるものです。でそれは、3次元方向で雨の移動を見ることに役立ちます。それは結果として風速になります。いろいろなレーダーが測りますドップラー速度の関係を、特にここでは氏家と八田島のレーダーを使った結果をお見せします。ここで示しています赤い色のところは線状降水帯が発達したところを表します。高度 1.4 キロではかなり赤いです。これは豪雨であることが反射強度からもよくわかります。また高度 3.5 キロに置いてもそのような強い雨域が見られます。でこれを先ほどの天文法の一種なんですが、レーダーの情報を、現在のせっかく、細かい情報があり、それがディアスというものでも皆さん誰でも利用できるようになりました。でこれを、解析しました。南北に、線状降水帯上に断面を切った図の南北と高さを表しています。で赤で示した、もしくはピンクのところは非常に大雨が降っているとお考えください。でこの解析で見れますのは、非常に大きな上昇気流が、もしくは下向きのダウンバーストが、時間帯によってはっきり見えることが分かります。ここで現れました。またそれに付随して大きな下降気流、ダウンバーストも見られます。また南北方向に約10キロ程度の、波長を持つ風速の特徴が見られます。で今後、このようなレーダーの情報と気象モデルをより利活用することで線状降水帯の予測精度を上げなければなりませんが、そのような観点がありますので、ここでは紹介させていただいております。で続きまして、じゃあこの線状降水帯、この大雨の時間帯を、東西に切った場合の結果を、お見せいたします。こちらでも動画になります。東西の横軸、縦軸に高さを表しています。でそれは各高さごとの断面です。この特徴がですね、先ほど大規模化でもある程度見えましたが、東もしくは南東側からの、風の流入、この場合は水蒸気とは言い切れませんが、風の流入が非常に、発達しているところが分かります。またそのような時に上昇気流が強く見れまして、豪雨につながったという可能性が示唆されます。また時間帯によりましては、南から下層から入りました風が中層で1回戻って循環するという場もこの降水帯にあるようです。したがってこう南北方向の現象のように見えますが、この中にはロール状のものが東側に存在していることが見えます。
でここからは、雨の特徴に、移っていきたいと思います。レーダーはこれから、予測の向上にとって非常に不可欠なものですが、一方で長期のデータから見えることというのは、今回の検討でも行っております。でまずアメダス、がこれまで観測していた情報のみを使いまして、言えることを探しました。1時間雨量、過去年最大1時間雨量、年最大24時間雨量がこれまで各地点で何回更新されたかというものです。これを見ますと、1時間雨量に関しましては過去最大を更新はしていないようです。でまた30年、40年もしくは50年という過去のデータの中で約10回から14回程度更新回数が、この鬼怒川流域ではあります。で一方で24時間積算雨量が年最大で何回更新したかといいますと、大体5回程度が多いです。そしてこの赤で示された小貝や今市、ドロブ、イカリなどは今回の豪雨でまた更新をされました。でこの新記録の更新というのは渡辺山田によって、これ理論として紹介されて提案されています。でこれは各年の最高記録、雨の最高記録が同一の連続分布に従う、それこれ新記録というのはずっと同じ連続分布であった場合、どのような時間とどのような記録数なんだろうかという理論です。で横軸に年、縦軸に記録を表して平均値とその標準偏差となっています。これを先ほどの雨のデータに合わせますと、この鬼怒川流域とまた近い流あの、観測ポイントも加えてみましたが、平均理論に合うような平均的な観測所もあれば、例えば今市、古賀、碇等では今回の雨で新記録をさらに更新しましたし、かつこれまでも新記録というの理論が言う平均場よりも早い傾向で新記録を更新しつつある地域であることが分かります。でそれがどの地域がなぜそうなっているかがこれからの課題ですが、現状ではそういうことまでは分かりました。で一方で、東京大学の検討として地点別日雨量を、日降水量と局地記録を、検討されました。でここで示していますのは、下妻から宇都宮、各雨量計のあるポイントです。色のついたところが、新たに局地記録1位から10位というものを更新した場所を表しています。パーセンテージが、それに対これまでのものに対する比を表していますが、多くのポイントで、トップ過去トップ10を出したということが分かります。で同様の検討の詳細がここに示されています。でまたこのアメダスと水門水質データベース、これは水門水質データベースは国土交通省、アメダスは気象庁の観測雨量観測ですが、この量データから言えることは、まずこの鬼怒川流域の中で 50% 以上のところで、積算降水量として400ミリを超えていた。でそして特に、上流域で多いことが改めて分かります。で流域平均で384ミリ、石井上流域、計画を考えるで重要な石井流域ポイント、この辺りですが、石井上流域では440ミリであったということが分かりました。でそれに加えまして、これまで気象庁では1926年から77年まで今の雨ダスとは別に長期データを、観測されて今でも、存在します。でそれと気象庁の今の観測データ、水門水質データベース、それらを栃木、群馬、福島、茨城、埼玉において検討をした結果を以下に示します。それによりますと、まず1926年から現在に至るまで、年最大日課積算降水量というのはこのような年々の変動を示していることが分かります。一度減ってまた最近増えているようにも見えますし、戦後すぐの多い、3日降水量をここで確認することができます。でこれに対して今回の雨量はこの辺りとお考えください。441です。でまた下が観測、ポイント数を観測、地点数を表したものです。でこれらの、3種類データがここでは存在となります。まずは過去の長期データ、そして今のアメダスデータ、そしてそれらを合わせたものです。でそれらを、統計情報としてはどのようになるのか、それは石井地点上流平均で求めた結果がこちらになります。50年の確率、100年の確率、200年の確率というのを各、データの長さもしくは種類ごとにそれをまとめてみますと、その期間、ものによってそれにある程度ばらつきが見られることが分かります。例えば、200年というもの、スケールでものを見ますと、この
昔の50年間の情報から出したものでは200年確率は非常に大きな値となります。一方で、アメダスのみの情報だけから同じように議論しますと400ミリ程度 で今回が441ミリ程度 であって、それは、まあ、188分の1程度のイベントであることが分かります。で以上をまとめます。まずは雨に関する最後のところからまとめていきます。鬼怒川上流域のアメダス観測所では9月9日の日降水量について8点中6地点で観測が始まって以来トップ10位以内の記録を出しました。で3地点は歴代1位であったということです。でまた今回の雨量は441ミリ程度だったんですが、でこれは鬼怒川の全流域では384ミリです。1地点と全体の流域で2つの答えを出しました。でまた過去のデータをすべて使い切った場合で、そこから見える今回の、確率が188分の1という答えが出ました。でまた大規模に関しては先ほど説明を行いましたが、まず17号18号という2つの台風が同じ緯度帯を並んで北上したという非常に珍しい例です。でそれらが南そして、東側から非常に暖湿な空気界を効率よく関東南部に集中させていたという特徴が分かりました。でまた上空の 5000m 付近では気圧の谷が大きく存在して、そこにアウターバンドと言われますが、そこと一致しています。でその上にはブロッキング高気圧というものが一種の流線の剥離をもたらすものですが、それが居座ってしまった。でちょうどそれが動き始めるぐらいから両台風またそれに起因する雨域も東にずれ始めて、日本は大雨から逃れ始めたということが分かりました。で線状降水帯地震は時間に表すと50から70キロメーターパワーぐらいで雨域地震は動いていましたが、ほぼ、それは、レーダー解析をしだした、風速とほぼ一致していることが分かりました。でまた同様のレーダーの変分法を用いた解析によって、線状降水帯内の、南北及び東西と延直の関係から非常に、10キロ程度の波長を持っている、もしくは東側からの暖湿な空気帯が、東西延直断面で時計回りに循環するような場があって、それの時に、大雨が出ていたことも確認できました。以上で終わりたいと思います。